いや、やってくれたね。今週もえぐいよ。てか今週こそえぐいね。今回最低回じゃねえを定期的に更新していく、それが今の始める一歩でございます。さあ、そんななかなかの最低回となった1458話、もはや見るとこないんですけどね。見ていきましょうか。前回までの振り返りもやり始めたので、今回も振り返りから入っていきますが、現在第2ラウンドまで終わってまして、まあ第1ラウンドはほぼ互角ですね。インファイターのロザリオに対しマシバも打ち合いに応じていく展開。マシバ陣営はロザリオがスタミナに難ありということを考慮し、ロザリオの体力を削る方針で考えてましたが、マシバ本人の判断でバチバチの打ち合いに、相手の土俵ながらもほぼ互角の試合を繰り広げ、マシバのインファイト力の成長を感じさせる展開となってました。第2ラウンドは完全にマシバ、最初こそロザリオのサウスポーの得意展開に苦戦するものの、ロザリオ対策として編み出していたニュースタイルがめちゃくちゃ効き、完全マシバ優位で第2ラウンドが終わっていく。なのでここまでは完全マシバ優位で試合が進んでいる。むしろマシバが世界チャンピオンなんじゃねえのと思える圧巻の戦いっぷりで、マシバの成長が感じられる試合となっております。ただ当然この調子のまま終わるわけがないので、こっからロザリオどうすんだということで今回になるわけですが、いや今回も終わってましたね。今回ですけど、たびたびやってくる虚無界です。いやでも今回は虚無界の中でも虚無界ですね。虚無にすら失礼なくらい虚無です。いや今回すごいっすよ。まず当然のように7ページ連載、この時点でめちゃくちゃ読み応えはなくなってくる。この漫画ちょっと異常で、俺最初にページ数確認しますからね。今回もまずページ数確認して、あ今回も7ページかという失望があって読み始めるという、わけわかんない読み方しまってるんですけど、ただそれくらい頻繁にこの7ページ連載が訪れやがるから、こうなっていくのもやむなしだよな。まあでもね、たとえ7ページ連載でも話が面白かったら成立してると思うんですよね。7ページの中にも面白さがあれば全然いいんですけど、今回動画何にもないっすよね。今回起きたことなんてね、会場マシバコール、第3ラウンド始まり、ロザリオが不穏な空気漂わせる、誇張抜きでこれだけですからね。ガチで4コマ漫画にもならないからね。いやすごいよな、これでマガジンで連載続いてるのがまたすごいよな。本当に森川ジョージ大先生だからで許されてるしかなくて、しかも完全に過去の栄光で飯食ってるだけですからね。いやでも実際超すごいですけどね。累計発行部数1億部突破してる、もうレジェンド漫画といって差し支えないですよ。マガジンにも絶大な貢献をしてる大大大先生ですよ。ただね、今のことを見るとね、これで連載枠1枠埋めてるって状況がね、果たして正解なのかなとも思うんですよね。週刊誌の連載枠数も決まっていて、初めの一歩が連載されてることで枠数が一つ埋まるわけじゃないですか。それによって連載枠が圧迫されるわけで、言ったらそれだけ新人が出てくる枠が潰れるわけですよ。でもちろん本気で連載やってくれて、ちゃんと面白い話を書いてくれる気概ならいいですけど、明らかに今のジョージ先生はそうじゃないっすよね。こういう明らかな手抜き会を連載しながらも、ペケッターでは元気ピンピンだから、これはどういうことなんじゃって思えるよね。ペケッタラが本職なんじゃねえかって思えるくらいペケッタの方が活発っすからね。だから俺初めやっぱ週刊マガジンから移籍した方がいいと思いますけどね。てかこのノリで連載続けるなら連載枠譲ってくんねって内心思う作家さんはいると思うんすよね。もちろん大先生のリスペクトはあるでしょうか、連載決まってない漫画家からすると、連載は勝ち取るのに命がけだろうから、この連作良しとされるのって連載取れてない作家からすると面白くなくないですか。そのリスペクトがあるかどうかとはそういうのってまた別の話だと思うんですよね。実際そもそも連載枠を勝ち取るってのが漫画家からすると高すぎるハードルになってるわけで、やっぱまずそこに命がけでしょ。どうにか連載引っかかるように頭と手使って死に物狂いで漫画書いてると思うから、明らか手抜きで連載続けられてるの見たら、そこ置いてくんねって思ってもおかしくないと思いますけどね。やっぱり週刊連載、特に講談社は少年マガジンが一番花形だし、少年マガジンで連載したいと思ってる人が多いはずだし、それを押しのけて連載を続けてるわけですから、いくら過去甚大な功績を出版社に残していようが、今他の週刊連載漫画のクオリティに満たないのであれば、少年マガジンからは移籍して他作品の連載のために枠を開けた方がいいと思うんですけどね。それこそ月刊誌という選択肢もあるし、特に初めの一歩救済も多いし、連載あったもこんな回も多いから、だからもう週刊じゃ無理ってことでしょ。だったらね、もちろん月刊も楽じゃないですけど、ただ週刊より月刊の方がだいぶ楽という話は聞きますし、先生的にも出版社的にも読者的にも月刊の方がいいんじゃねと思いますけど、それでも初めの一歩
を切るとマガジンの売り上げの影響がでかいって判断なんですかね。特に初めの一歩は読んでる年齢層が高いおじ漫画だから、おじ層を取り込めるというのが他漫画作品にはない強みになってるから、まあ、そこら辺もでかいのかもしれないですけどね。でもここら辺はトレードオフで、まあ、そういうスタンスだから若手発掘に力を入れてるジャンプに遅れを取ってるとも取れるから、初めの一歩をこのクオリティで連載させ続けるのも連載枠を一枠潰す機会損失もあるわけですよ。だから月刊誌の奇跡とか、あとは今の時代アプリでの連載でもいいわけですしね。マガジンでもフェアリーテイルが続編がアプリで連載されてますよね。だからそうすればね、連載枠を潰すとかもないから、そっちの方がいいんじゃねえかというか、そうじゃないと本来許されないと思いますけどね、今のフリーダムすぎる形での連載だと。まあ、ここまでやって打ち切りってのは絶対ありえないから、まあ、なんだかんだどう完結するのか、この後どうなっていくのかを楽しみにしてる人は多いだろうから、まあ、連載自体を切ることは絶対ありえないんですけど、だからといって週刊誌で続けさせる必然性もないので、まあ、枠を埋めないという形での連載、まあ、だからアプリとかで各種で連載、まあ、これが一番妥当だと思いますけど、どうですかね。まあ、そしたら連載枠を埋めるもクソもないから、まあ、今のフリーダムすぎる形での連載だと。でもこうなってるの森川ジョージ大先生が築いた功績が偉大すぎるゆえだと思いますが、でもね、読者からしたらそんなの知ったこっちゃないですからね。読者が見てるのは常に今ですから、まあ、やっぱりこのチャンネルやってても感じますが、まあ、今の初めの一歩には当然風当たりが強いし、まあ、もしくは諦めてる人が大半な印象ですが、まあ、連載を続けるんだったらやっぱり連載枠を埋めてるわけだし、他連載に劣らないクオリティ、少なくとも明らかに手抜きを感じる連載が続くのは良くないっすよね。まあ、面白い面白くないは個人の感性ですけど、ここ最近始まればそれ以前の問題で、これで週刊連載するのありなのと思えるレベルですから、それで連載を続けて連載枠を一枠潰し、読者も楽しめるレベルではない回が頻発するのであれば、やっぱ週刊誌からは降りて月刊誌とかアプリでの連載、まあ、これが妥当だと思いますけどね。まあ、もちろん初めの一歩をマガジンから失う損失もあると思いますが、やっぱりそこはトレードオフで、新人が出てくる目を一枠潰してることにもなりますから、だから連載するのはしっかり書いてもろて、しかもちゃんと書いてくれれば普通に面白いですからね。まあ、もしくは週刊はきついんだったら遺跡がいいんじゃとは外から見てる分には思いますが、皆様はどうお考えでしょうか。一応次回も動画にしていきますが、次回はちゃんと面白い回を記載したいものです。サブチャンもやっております。サブチャンではもっと幅広く漫画の話題扱ってるので、よければサブチャンもご視聴ください。チャンネル概要欄に載せてます。それではまた。